So I am single. Who else is ready to spend another year without a boyfriend, eh? 今回はですね、ちょっとご報告が遅くなっちゃったんですけども、分かってる人もいたと思いますが、動画に出ていた彼氏と別れることになりました。すいません、別れましたっていう動画だけじゃなくて、ごめん、ちょっとブラの紐見えてさ。みんな辛いことあるけど、頑張って乗り越えていこうという、一緒に乗り越えようという動画にしたいなと思うので、コーヒーもあるので、ちょっとゆっくり、モンスターズインクのはい、コップなんですけど、これでちょっと飲みながらゆっくり話していきたいと思います。美味しい。カップルのことを知らずにこの動画を見てる人もいると思うので、ちょっと簡潔に話すと、2年半付き合ってて、動画にはちょくちょく出ておりました、私のね。で、もともと彼も YouTube したいみたいな感じだったんで、それやったらうちの動画に出たらみたいな感じで始まりました。一番の推しですって言ってくれる方とかもいて、ほんまにちょっとご期待に添えなくて申し訳ない形にはなっちゃったんやけど、自分たちの人生を優先しようということで別れることを決断いたしました。でももうみんなも予測してたと思うし、これは別れるなっていうのは絶対皆さんも分かってたと思います。自分で言うのもないけど、一番好きなカップルでしたよ、ほんまに。もう夢の中にいるのかなって毎回ちょっと錯覚するぐらいすごくいい恋愛をさせていただきまして、はい全然そのね、動画がすごい仲悪くて、動画上だけ表面上だけよくしてたってのは全然ないんですけど、はい、ほんまにうちもほんまに好きなカップルでして、で同居もしてたし、結婚も実は考えてて、ほんまに結婚したい相手やったんですよ。だからなんでね、それでね別れなきゃいけなかったのかっていうのはほんまに全部は言えないんですけど、簡潔に言うと、共依存自分もその彼を頼ってた部分もあったし、彼もうちを頼ってた部分もあって、お互いその甘えではない、ほんまにこの人を追ったら生きていけるではないけど、高望みをしなくなったのがちょっとあったと思います。なので22歳でね、これから野心を持って頑張る時じゃないですか。やのにそういう時にこの人以外何もいらんってなるのはちょっと今から振り返ったらあんま良くなかったんかなっていうのはすごくあって、一人とかで失恋って言ってるんですけど、実はちょっと私から別れを切り出したんですね。あんたが振ったんやったら失恋ちゃうやんって思ったそこのあなた、はい、わかります。その気持ちはわかるんですけど、そんな嫌いで振ったわけじゃないからこそ、ほんまに愛を失ったっていうのはすごくあって、自分のやりたいことを自分の力でできてからお互い必要とする関係値だったらいいと思うんですけど、これから頑張らなあかん時期にこの恋愛をするのはちゃうかなっていう感じです。今はね結構ケロッとしてるんですけど、意外と本当に去年が一番辛かったというか、ほんまに自分の中でもうめちゃめちゃ辛い年やって、将来を考えてた相手でやりたいことがお互いもすごく似てて、もう2人でじゃあ叶えたらいいやみたいになってたんですよ。だから YouTube も2人で頑張ろうってなってたし、これからやりたいことを世界に回ることとか、自分らがしたいビジネスとかを2人でやっていこうっていうように、この2人でっていうのがすごく多くなって、それは一見すごくいいことかもしれないんですけど、その2人のビジョンを作りすぎて、この人ともしかしたら一緒にいれへんかもしれんって気づいた時に、全部2人でって作ってたからやばいってなったんですよ。自分の夢もそうやし、その2人の恋愛のこともどっちも無理なのかもって思った時期があったんですよ。この2人の関係値も自分とか向こうが死ぬほど努力したら自立してもっと一緒にいれるって思ってたんですよ。無理やったっていう結果になったことと、ほんまに好きでも振らなあかんっていう、それ自分のために振らなあかんっていうのは結構でもほんまにトップ1、2を競うぐらいすごく辛かったんですよ。そして不可能なものはないって思ってたタイプやったんで、初めてこんなに頑張っても無理なんやって思うことがちょっとあって、世の中にちょっと悲観的になっちゃって、もともとすごいポジティブで何でもやってやるみたいな感じだったんですけど、ちょっと一瞬だけ2週間いや1週間ぐらい、1週間やな、1週間もないわ、それはちょっと回復しまして先がわからない恋愛と自分のやりたいことを天秤にかけて、今こっちにずっと力を入れててもあかんなと思って振ったんやけど、辛かったって言ってるんですけど、今の私の心境をちょっと話すと、よりも戻したいと思ってないし、未練もそこまでないんですけど、元付き合った人が今彼女ができたっていう報告を聞いてめっちゃ嬉しいんですよ。それほど相手がすごくいい人だったというか、自分の中ですごくいい影響を与えてくれた人だったからこそ、相手の幸せを 100% で願えるんですよ。相手が性格とかがあんま良くなかったらお前なんか知らんわって普通に思うけど、それを
思う部分がなかったというか、もちろん合わへん部分はあってんけど、ほんまに尊敬というか、ほんまにこんな愛を与えれる人になりたいなって思ったぐらいやったから、すごく学べた部分も大きかったからこそ、相手の幸せが 100% で願えるんやと思います。やからこそその別れるのは辛かったです。失恋トークというか、失恋を経験した人にアドバイスではないけど、アドバイスできる立場でもないんですけど、一緒に乗り越えようって感じの話をできたらなと思ってて、世の中にその元カノが忘れられないとか、なかなか乗り越えることができないって思ってる人がいると思うんですけど、うちはほんまに忘れなくていいと思います。絶対その人に楽しかった思い出なり、その学べた部分って絶対あるじゃないですか。それを記憶から消そうとしなくていいんですよ。むしろそれがあったから次の恋愛に進めたりとか、次こういう人と付き合いたいっていう像がもっとはっきりしたりとか、次の恋愛で活かせると思うので、全然忘れなくていいんじゃないかなって思って、別れるのとか、その好きな人と別れを告げるのってすごく辛いと思うんやけど、でもそうやって辛いと思えるほどの恋愛をできて、そういう恋愛を知れて絶対良かったと思うし、それを知らへんのと知るの知ってるのとでは人生の濃さが違うというか、もう何歳であろうと、それは人生のこの一つの大事な思い出というか、すごくいいスパイスになるというか、を経験できたことにすごくありがたいって思った方がうちはいいんじゃないかなって思って、これと同じぐらい、むしろ超えるぐらいの恋愛ができるのかってちょっと不安はもちろんあるけど、でもそこも考え方次第というか、恋愛を比べる動向ってできないと思うんですよ。だってみんな全く同じ性格でもないのに、その恋愛の楽しさとか全然違うと思うんですよ。それを比べようとしなくてもいいんじゃないかなと思って、それぞれの愛の形とか恋愛の形があると思うから、超える超えないとかの問題でもなくて、一つ一つの恋愛と向き合っていった方がうちはいいかな。アップダウンがあっての人生やと思うから、すごくいい経験ができてると思います。皆さんだって、なんせ結婚しない限りは恋愛っていうのは最終誰かは絶対傷つくものやからこそ、マジで一生恋愛できひんってなるのは分かるけど、そこまで悲観的にならず、次そうやな、旦那さんに向けていい女になるための試練ではないけど、一個一個学んでやっとそう一生一緒にいたいと思える人に出会えるまでのステップやと思うから、未来の旦那さん待っとけよぐらいのスタンスでいいと思います。苦い経験もしてこその人生を濃く楽しんでいこうっていうスタンスです。そのプーさんの言葉があるんですけど最後それで締めていいですか。さよならを言うのこんなに辛い相手がいるなんて、僕はなんて幸せなんだろうっていう、じゃあいいこと言うやんと思って、いやもうほんまにこれに尽きると思います。ここまで別れを惜しむぐらい、もっと一緒にいたかったと思えるぐらいの人に出会えてよかったと思うし、めちゃめちゃいい人やったけど、結婚もほんまに考えてたけどできなかったんで、来世でまた会いましょうでか、もしこの今世でお互い泣いちゃう、この話したらもしこの自分が生きていく人生の中で、もしお互いもう泣いちゃう、待ってあかんわ、本当にね、願うなら来世でもう何の壁もなく結ばれたらいいなって思えるぐらいの人やったんで泣くつもりじゃなかったけど、泣いてるけど、でもそこまで未練はないっていうのは伝えておきたいというか、ほんまにいい人やったからこそ、結ばれたかったなって思う気持ちも強かったし、来世で出会えたらいいなと思います。付き合いましたって聞いたら、ほんまにじゃあ幸せになってください、私ができなかったのでって思う思うとか言って、で皆さんも、辛いことがあると思うし、思い通りにいかないことなんてたくさんあると思うんですけど、それが人生だよねって楽しめるスタンスでいた方がすごく楽になれると思うし、ほんまにうまくいかないなっていうのがまた面白いんですよ逆にもっとやってやろうってなるんですよ。だからそういう感じの動画でした。もし今フリーなんで、そうですね、いいなって思ってくれる人がいたら概要欄の方にお願いします嘘です、ないです。時間を楽しもうって感じなので、次の人が見つかるまで次の恋愛に進めるまでは一人の時間を楽しみたいと思うし、人生を謳歌していきたいと思います。でよかったらね、コメント欄にもいろいろ辛かった経験とかも書いてくれてもいいし、励ましの言葉をくれてもいいしでもそんな落ち込んでない。さっき泣いてたけど、思い出したら泣いちゃうってだけで心配しないでくださいカップルチャンネル好きやったよっていう人も、しゃあなし応援してやるかって人はぜひ残ってください